このショーでは風物にまつわることわざを集めてみました。ではご覧ください。秋風が立つ。主に和歌に使われる秋の風情を表す言葉ですが、恋の終わり、特にどちらかの心が冷えていく様を表します。秋と飽きるをかけ、立つという表現で、風が吹くことに立ち去る、行ってしまうという意味を重ねています。